赤ちゃんと車でお出かけするんだ。な。ここか。どうしても乗りたいって言うんだったらな、乗せてあげる。あれ。あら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 。あんたらびっくりやろ。みんな一旦こういうことしてんねん。うちの猫は健太郎はさしてくれへんけどな。はい。はい。怖くないやろ。3時。はいは言わないんだ。ステアリングに興味あるわけじゃないよ。はい、お利口さん。上で、はい、3時。はい、3時ここです。